はい、皆様こんばんは。本日もやってまいりました水曜チラチラ作戦のお時間でございます。この番組はギノワンシティ FM81.8MHz でお送りしておりますほかに、リッスンラジオではスマホや PC から日本全国で聞くことができます。この番組は、私コギーが主に沖縄にまつわる様々な話題を取り上げまして、そこから問題提起をし、沖縄をより住みよくするための方法を皆様ともに考えていく番組でございます。さて、12月といえば、まあ、様々な恒例行事があるんですけども、その恒例行事の一つといたしまして、京都の清水寺では、毎年その年の世相を表す漢字一文字が発表されます。まあ、今年は、災い、まあ、災害の災の字が選ばれたわけなんですけども、まあ、このことで分かりますように、まあ、今年は本当に自然災害が多かった1年だなというふうに思います。確か今年最初の放送では、まあ、今年は自然災害があまり起きないようにというふうに願っておりましたけども、まあ、その願いとは裏腹に、まあ、様々な災害が各地を襲ってしまいました。まあ、6月は大阪の方で、大阪の北部で、震度6強の地震がありまして、でその翌月には西日本豪雨、そして9月には、まあ、北海道での大地震、厚真町で震度7を記録する北海道の大地震と、まあ、それから、まあ、台風による被害もありました。まあ、台風21号が沖縄を9月に襲って大きな被害をもたらしましたので、まあ、沖縄も今年は非常に自然災害には敏感になった年ではないかなというふうに思います。まあ、この災害なんですけども、まだ大地震が襲いました北海道では、まあ、避難生活を続けていらっしゃる方もおりますし、まあ、西日本の豪雨災害では、まあ、1兆7000億円もの被害が出たというふうに言われております。まあ、この機会に、まあ、被災地の一日も早い復興を、まあ、心より願っております。さて、この漢字一文字、そう表す漢字一文字なんですけども、まあ、先ほど申し上げましたように今年は災害の災の字が選ばれてしまったんですけども、まあ、災い転じて福となすという言葉があるようにですね、まあ、来年は福という文字が選ばれることを心より祈願しております。さて、本日は、まあ、クリスマス直前の放送ということになりますので、まあ、今回もクリスマスソングをおかけしたいというふうに思います。まあ、クリスマスソングといえばやはりこの曲が、一番ポピュラーではないでしょうか。山下達郎さんのナンバーからお送りいたします、クリスマスイブ。はい、本日お話しいたしますのは、去る12月8日の未明に成立いたしました、入国管理法の改正についてお話ししたいなというふうに思います。まあ、すでにご存知の通り、去る12月8日の未明にですね、まあ、入国管理法の改正案が国会の方で、臨時国会の方で成立いたしまして、この改正法の施行は来年4月1日となっております。この改正された法律の下では、まあ、単純労働にも、まあ、外国人をより受け入れやすくするという条項が盛り込まれていたりですとか、あと特定技能を要する仕事に就く外国人の残留上限をですね、まあ、5年に定めたりとか、まあ、そういったふうに、まあ、外国人を雇用する際のルールを、まあ、変えたもの、より外国人が、まあ、働きやすくするためのですね、まあ、ルール改正になっております。まあ、このルール改正によってですね、より外国人を受け入れやすくなったことで、まあ、賃金がですね、日本人の賃金が上がれなくなってしまう、人手不足を、まあ、賃金の安い外国人に安易に頼ることによって、まあ、日本人の賃金が上がれなくなってしまうという懸念を示す方がいらっしゃるんですけども、まあ、私もそれに非常に同調しております。まあ、外国人だけではなくてですね、まあ、賃金の安い方に企業が抑えようといたしますと、やはり全体の賃金も上がれなくなってしまうという、まあ、そういったことが今から懸念されておりまして、まあ、これに反対する方も非常に多いのではないかなというふうに思います。で、この入国管理法の改正なんですけども、まあ、外国人労働者は特定1号、特定2号に分けてですね、まあ、特定1号の方は単純労働にも従事することができる、そしてさらに技能の高い、仕事に外国人がつく場合は、まあ、特定2号にならないといけないという、そういったルールにもなっておりまして、まあ、特定2号に指定された外国人には、まあ、永住権も付与されるという、まあ、そういったルールになっております。で、この入国管理法の改正を前にしてですね、まあ、実はこの沖縄でも、まあ、外国人労働者を受け入れようとする動きが、まあ、すでに活発化しております。沖縄県のホームページを見ますと、農業支援外国人受け入れ事業という事業が掲載されておりました。まあ、この事業、まあ、非常に
長い資料、PDF の A4 の紙50枚分のですね、資料で説明されているんですけども、まあ、簡単に申し上げますと、まあ、農業、まあ、沖縄で農業をする外国人をですね、もっと増やそう。まあ、農業が今人手不足だから、まあ、外国人を入れて、まあ、人手不足を補おうという、そういった事業になっております。で、その、農業支援外国人受け入れ事業のページの中には、英語、タイ語、ミャンマー語、中国語、インドネシア語、それからベトナム語、カンボジア語、タガログ語とですね、8カ国語の雇用契約書が掲載されております。まあ、これは非常にすごいことだなというふうに思いまして、特にタガログ語なんていう言葉はですね、初めて聞いた方もいらっしゃるのではないかなというふうに思うんですけども、まあ、これは主にアフリカ諸国で話されている言語なんですけども、まあ、そういったところの言語もですね、この雇用契約書に、雇用契約書を掲載することによってですね、より多くの外国人労働者を、まあ、農業事業に受け入れようとする動きが出ております。まあ、ちょっと誤解のないように申し上げておきますけども、まあ、私は、まあ、外国人労働者をすべて拒否しろというわけではございません。やはり外国人労働者が必要なところもあるかと思います。例えば、英会話教室なんかは、日本人の先生に習うよりも、まあ、ネイティブの英語のスピーカーのですね、まあ、英国人ですとかのアメリカ人の方にですね、まあ、習った方が、より受講生は上達しやすいのではないかなというふうに思います。しかも、ネイティブの方の生の発音を聞くことによって、まあ、正しい発音をより身につけやすくなるのではないかなというふうに思います。なので私はですね、外国人労働者、もう全部が全部拒否しろというわけではなくて、まあ、必要なところには入れていいと思います。ただ先ほど申し上げましたように、安易に人手不足だからといって、外国人を雇おう。そうすれば、まあ、賃金が安く抑えられるから、外国人を雇おうというふうに流れてしまっては、やはり日本人の給与、沖縄県民の給与も上がらず、まあ、相変わらず沖縄はですね、まあ、県民所得、日本全国で最下位という状況をなかなか出せないのではないかなというふうに思います。そして、この農業以外でもですね、まあ、沖縄ではよく外国人店員のいるお店が目立つようになりました。まあ、私が、時々行く沖縄の北部地方にあるあるコンビニエンスストアなんですけども、まあ、去年ぐらいまで、外国人のですね、店員を見かけることは全くなかったんですが、まあ、今年に入ってからはですね、まあ、時々外国人の店員が、レジ打ちをしているっていうこともあります。まあ、外国人のですね、店員さんでも、まあ、不自由なく日本語が喋れられば問題ないと思うんですけども、ただ、私、そのコンビニではよく、お惣菜を買うので、まあ、惣菜の名前を言っても、まあ、っていうような、そんな顔をされることもありましたので、まあ、これじゃちょっとまあ、サービスの低下になってしまっているのではないかなというふうに思います。まあ、外国人を受け入れることによって、まあ、賃金だけでなく、まあ、サービスの質の低下もしてしまっている。まあ、そういった事例ではないかなというふうに思います。あとホテルなんかでも聞くところによりますと外国人労働者を雇っているというところも、まあ、結構増えてきているようです。まあこのように、コンビニにしてもホテルにしても、まあ、いろんなところで、まあ、沖縄県でも外国人労働者を雇う動きが出ている。まあ、特にコンビニなんか、まあ、例えば東京とかではもう前々から外国人店員がいるというコンビニが多くありました。まあ、私、東京に13年間住んでおりましたけれども、まあ、東京から沖縄に越してきて、今年で2年になるわけなんですけれども、その2年前、沖縄に越してくる直前にはですね、もうほとんどのコンビニエンスストアで、まあ、外国人労働者がいるという、そういった状況になっておりました。まあ、外国人の店員がいないコンビニを探すのがもう大変なぐらい、それくらい外国人のですね、店員さんで溢れておりました。それともう少し私の経験を言いますと、まあ、私、大学生の時に、まあ、新橋にある喫茶店で、まあ、2年間アルバイトをしておりました。まあ、その喫茶店もすでに閉店してしまってはいるんですけども、まあ、私がその喫茶店でアルバイトしていたのは、まあ、20年ぐらい前のことになるんですけども、それの当時からですね、その喫茶店では、まあ、ネパール人の人がいたり、中国人の人がいたり、日本人よりも、まあ、外国人の店員さんの方が多くなっておりました。まあ、私、北海道の田舎から東京に出てきたばかりでしたので、まあ、これにはすごいカルチャーショックが起きたっていう記憶があるんですけども、まあ、その外国人のですね、店員の方は特に日本語に、まあ、話す分には不自由しないんですけども、まあ、書く文、
まあ、日本語を書く、漢字を書くということに慣れていなくて、まあ、お客様から領収書の宛名書きを要求された場合については、まあ、私は手を借りないとやりな、宛名を正しく漢字で書けないという、まあ、そういったこともありました。まあ、このようにですね、東京では昔から外国人労働者がたくさんいたんですけども、まあ、その波というのが、まあ、沖縄県にも押し寄せておりまして、外国人労働者があちこちで増えております。では、だから沖縄県でも人手不足が深刻だからといって、外国人労働者に安易に頼らなければならないかと言いますと、決してそうではございません。と言いますのも、まあ、これから申し上げるのは、ちょっと統計がかなり多く変わってくるんですけども、まあ、沖縄県の失業率というのは、まあ、ここ1年間、大体の 3.8% で推移しております。まあ、3.8% になったり、3.7% になったり、あるいは 3.9% になったりとですね、この失業率というのは、毎月発表される、月日を発表されますので、年12回発表されるんですけども、ここ最近1年間のその12回分の数値を平均しますと、平均的に言えば 3.8% ぐらいになっております。そして、まあ、沖縄県内の失業者というのが、だいたい2万人から3万人程度というふうに推測されます。で、それに対してですね、では、失業している側に対しまして、休職している側、企業がどれくらい人を求めているかと言いますと、まあ、こういった指標を示すのは有効求人数という指標なんですけども、この有効求人数というのが、まあ、ここ1年、3万人ぐらいで推移しております。まあ、この統計、いずれも毎月発表されるんですけども、まあ、ここ1年の数値を平均しますと、だいたい3万人ぐらい、企業が、まあ、人を求めているということになっております。その一方で、失業者の数もですね、だいたい2万人から3万人ということになっておりますので、まあ、この失業されている方がですね、まあ、この有効求人数の穴埋め、すなわち、まあ、企業が人を求めている企業の方に、まあ、就職していくような、いうようになればですね、まあ、これは、十分に、穴埋めできる、人手不足をほぼ穴埋めできるのではないかなというふうに思います。しかも、この失業者にしても、失業率にいたしましても、例えば、ハローワークを通じて仕事を探しているっていう方はですね、まあ、含まれていないんですね。失業率にしましても、失業者数にしましても、ハローワークを通じて、まあ、仕事を探している人の人数、これをカウントしたことになります。ということは、失業者数、先ほど2万人から3万人ぐらいというふうに言いましたけれども、まあ、沖縄県内の失業者数はですね、ここ1年、2年、2万人から3万人ぐらいで推移しているというふうに言いましたけれども、まあ、沖縄県内にはもっともっと仕事を探している人がいるという、そういったことになります。では、実際にハローワークを通じないで、まあ、仕事を探している人の数というのは把握できないんですけれども、これ、失業者だけでも、ハローワークを通じて仕事を探している人、だけを見ても、まあ、3万人いて、で、それが、有効求人数、有効企業が求めている人の数を3万人と同じぐらいということは、実は、まあ、沖縄県内はですね、仕事を求めている人の方が、まあ、企業の求人数よりも多いというふうになっております。そうなりますと、まあ、沖縄は、かえって人手不足ではなくて、まあ、人余りの状況になっております。まあそういった中で、まあ外国人労働者を安易に増やそうとしますと、人が、まあ、ハローワークなどで仕事を探している人も、ハローワークを通じない仕事を探している人も、まあそういった沖縄県民がですね、なかなか仕事が見つからないというような、まあ、状況に陥ってしまいます。今、勤めている方の給与が伸びないのに加えて、今仕事を探している人がなかなか見つからないというような、まあそういった状況になってしまうのではないでしょうか。それと、労働力人口には沖縄県内で、まあ、仕事をしている人の人口というのが72万人。それに対しまして、15歳以上の人口、これが沖縄県内では115万人となっておりまして、まあ、15歳以上になりますと、まあ、アルバイトでも、正社員でも、仕事ができるようになるということになるんですけども、まあ、もちろんこの115万人の中にはですね、まあ、なかなか、事情があって仕事にはつけないっていう方もいらっしゃると思うんですけども、まあ、
労働力人口が72万人いるのに対して、まあ、いざとなれば働ける人の方の数がですね、まあ、100万人以上ということになっておりますと、まあ、これもですね、安易に外国人に頼らなくても、まあ、沖縄県内で、働きたいという人をですね、企業が地道に探せば、何も、まあ、外国人に頼る必要がないという、そういったことを示す統計になっているのではないでしょうか。まあ何もですね、まあこのように沖縄県内ではですね、まあ外国人に何度も言いますように、まあ外国人に安易に頼らなくても、まあ沖縄県内に人材が溢れている。沖縄県内で、まあ、仕事をしたいと思っている人が、沖縄県内で仕事をしたいと思っている日本人の沖縄県民がたくさんいるという、まあそういったことになります。ところが企業側にしますと、まあ沖縄県民を雇ってしまうと給与を高くしなければならないので、まあ外国人、給与が安くても文句は言わない外国人を雇った方が、まあ、人件費削減につながるから、外国人を雇おうという、まあ、そういったことになってしまうという、そういう、本当に歪な構造になってしまいます。その歪な構造に拍車をかけるというふうに懸念されているのが、まあ、今回、臨時国会で成立いたしました、改正入国管理法になっておるわけです。なので、まあ、これが、4月1日から、来年4月1日から施行されるということになりますと、本当に沖縄県民の給与がなかなか上がらない。それに加えて、まあ、沖縄県内で仕事を探している人が、なかなか仕事を見つけられないような状態になってしまう。まあ、そういったことが懸念されているわけです。ですから私はですね、沖縄県につきましては、本当にこの問題を真剣に考えてもらいたいというふうに思います。特に玉城デニー知事、何も基地反対のためにいきなり東京に行ったりなんかしていないで、まあ、こういった問題を深刻に考えて、より沖縄県民が豊かになる、沖縄県民の県民所得が増えていく、沖縄県で仕事をしたいと思っている人が、まあ、沖縄県内仕事をできる、まあ、そういった環境を整えることに、まあ、注力してもらいたい。こちらを最優先に注力してもらいたい。何も基地問題だけにうつつを抜かすのではなくて、まあ、沖縄県民をより豊かにする、そういった施策をですね、まあ、どんどんやっていただきたいなというふうに思います。まあ、そのための提案といたしまして、まず、まあ、私が提案したいのは何と言ってもですね、まあ、沖縄県内の企業、まあ、こちらに対して提案したいんですけども、まあ、どんどん積極的にですね、従業員の給与を上げていただきたいなというふうに思います。まあ、これはちょっと人件費がかさんでしまいますので、まあ、今積極的に給与を上げようというふうに、偉そうに言ってしまいましたけども、なるべく、こういったふうにですね、まあ、沖縄県民の給与が上がっていく、まあ、そういった、給与体制を整えてほしいなというふうに思います。まあ、これはちょっと人件費がかさんでしまいますので、なかなか、企業としては、まあ、二の足を踏むというのはわかるんですけども、まあ、そういった給与を上げようと思っても、なかなか上げられない企業に対して、それから、実際に給与を積極的に上げた企業につきましては、まあ、沖縄県庁が、沖縄県の行政が積極的にバックアップをしていく。例えば、従業員の給与を積極的に増やした企業に対しましては、その従業員の住民税を減らしたりですとか、あと、法人税減税を国に、まあ、要請したり、まあ、そういったことをやっていくべきではないかなというふうに思います。それから、まあ、沖縄県内で深刻なのは、長時間労働。まあ、沖縄県内で、長時間労働というのは非常に深刻な問題になっておりまして、まあ、ある統計によりますと、この長時間労働が深刻なのは、47都道府県の中で一番深刻なのは沖縄県ではないかというふうに言われております。まあ、私もいろんな企業の方と話すんですけども、やはりこういった長時間労働をしている企業というのが結構多く存在しますので、まあ、それに対しましては厳しい罰則を設けていただきたいなというふうに思います。まあ、そういったふうにしてですね、まあ、企業、で働く人がより働きやすい環境を整える、まあ、そういったことが重要ではないでしょうか。かつて台湾で雨山島ダムを建設した八田余一さんはこのように言っておりました。良い仕事は安心して働ける環境から生まれる。まあ重要ですね。もう一度繰り返して申し上げます。良い仕事は安心して働ける環境から生まれる、まあ、そういった言葉を残しております。まあ、私これは非常に名言だなというふうに思います。まあ、この八田余一さんが言うようにですね、企業が、より従業員が働きやすい環境を整えるということが、まあ、沖縄県民をより豊かにしていく、まあ、そういった、まあ、一番の施策になっていくのではないかなというふうに思います。ましてや、まあ、来年4月から、改正入国管理法が、施行された後はですね、もっともっと沖縄県民が、より働きやすい環境を、まあ、行政なり企業でも、行政や企業が積極的に整えていくということが重要になってきます。
ですので、これのラジオを企業の経営者の方はですね、まあ、本当によく考えてほしいなというふうに思います。それでは本日も早いもので時間になりました。まあ、来週はいよいよ今年最後の放送になります。来週も夜8時半にお目にかかりましょう。皆様、良い1週間をお過ごしください。ごきげんよう。